深瀬、こんばんは。はい、こんばんは、ちやちゃん。それでは早速本日のゲストをご紹介します。医学博士三番町ご機嫌クリニック院長の沢登正和さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はあの先生に来てもらって、はい、ちょっと美の話をしていこうかと思うんですけどね、はい、先生ね、本も出されてて、はい、細胞から毒が逃げ出す方キレーション、これ体革命、身体革命、身体革命ですね、はい、人より20歳若く見えて20年長く生きる、すごいな、はい、このタイトルもね、これもキレーションの話ですか。まあ、あのアンチエイジング全般についてですね、はい、ちなみにこの本売れました。まあぼちぼち面白いですね、ちょっと書いたくなるな、このタイトル。ね、本当に。でもそのキレーションっていうのね、先生も非常に有名ですけども、はい、今一つキレーションって聞いたことある？ちゃん、いや、すみません、初めて伺いました。あ、じゃあぜひ、はい、キレーションっていう言葉自体は造語なんですよね、うん、あ、そうなんですか、はい、まあ、英語のような言葉に聞こえるかもしれないんですけども、もともとはそのメカニズムを、うん、まあ、模してですね、うん、ギリシャ語のでカニのハサミ、あ、そうなんですか、ということで、キレという言葉がございまして、でその体から有害なミネラルを外に出すということをキレーション療法っていうわけですけども、その金属をこう包み込むように、ハサミで挟み込むようにして体外に排出するという、まあ、そのメカニズムになぞらえて、キレーションという造語なんですよ。先生が考えられた。いえいえ、もうこれはもう1940年代から行われている治療ですから、もともとそういう名前がついている。あ、そうか、もともとは何でしたっけ、鉛中毒とかの治療法なんですかね。 でもそれを結局アンチエイジングに応用し始めたんですよね。そもそもは本当に1940年代から行われている治療で、例えば第二次世界大戦なんかでもですね、うん、そのペンキを塗る、戦艦にペンキを塗るっていうその具材なんかに結構鉛が多く含まれてまして、うん、それを吸って鉛中毒になるという職業病のようなものですけれども、うん、その鉛中毒に対する予防あるいは治療として行われているものだったんですよね、うんうん、へー。でそれをそのいつぐらいからアンチエイジングを応用しだしたのか、うん、まあ、アンチエイジングというふうになるとごくごく最近というふうに、うんうん、思いますね、うん、でそもそもその50年ぐらいからですね、うん、こう動脈硬化に効くと、あ、そうなんだ、そこが一つの、まあ、アンチエイジングにこれを導入する、うん、私としては一つのポイントじゃないかというふうに思っているんですね。やっぱり血管を若返らせるという、うん、一つのこう独特なアプローチじゃないかというふうに考えています。そのメカニズムはどういう理由なの。メカニズムはですね、正直まだこう、うん、一つに特定されているわけではないんですね、うん、ただそのキレーションに時に使われているキレート剤が非常に抗酸化作用が強かったりですとか、うん、あるいはその血液をさらされ抗血小板作用があったりとか、うん、あるいはそのカルシウムを体外に排出するなど、いくつかのメカニズムの合わせ技で動脈硬化に効くというふうに今考えられています。どちらかというと臨床で効いたというところからこう遡っていってる感じですね。そのメカニズムからこうだんだん動物人へという普通の手順とは逆に臨床で効いてるというところからこう広まった治療だと思う。いや、結構抗酸化作用があるからというのでアンチエイジングもいいという話になってきたんですか。アンチエイジング的にはですね、いわゆる、まあ、一つはその有害なミネラルの蓄積の治療ですから、もともとは鉛中毒の治療ですから、そこでまあ、有害なミネラルが蓄積するとどんなことが起こるかといえば、脳の変性が起こったりとか、がん、不妊、あるいは体の酸化というところが起こってきますから、まあ、それを取るということはアンチエイジング的全般にもいいだろうというのは一つの考えですよね。でさらにその動脈硬化に対して特化していいということがですね、ある種のキレート剤を使うと非常に効果があるというのがですね、それこそ2003年から10年がかりで北米の方でアメリカを中心として大々的な臨床試験が行われまして、一定の見解が得られているというふうに理解しています、はい、みんな出ないと思ったら聞いてたというんでびっくりしたってやつですよね。逆のことが出てしまったねえ、はい、あれ本当に聞くんだみたいなそう、でもやり方がねよく分からないんですよね。点滴ですか、基本治療方法ですか、うん、有害ミネラル のいわゆるデトックスという考え方 の、うん、キレーションは、うん、内服も
点滴注射もあります、うん、あ、内服もあるんですか、はい、へえ。点滴どっちがでもやっぱ点滴が効くんですか。まあ、作用としては点滴の方が効くんですけども、あの日本は、うん、あのご存知のように魚介類の消費が非常に多い国ですから、うん、水銀が結構蓄積してるんですよね、うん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 、で水銀の蓄積に関しては、うん、実は日本で古くから使われている、うんまあ、保険薬が水銀を排出することっていうが分かっているんです、うん、あれ何飲ませるんでしたっけ。チオラという、まあ、商品名で言うとチオラというお薬ですね。あの白内障の治療薬で、もともと40年以上前に白内障あるいは慢性の肝疾患などに使われている治療薬なんですけども、それは実は水銀中毒の時の水銀排出っていうのも保険適用病名、保険病名があるんですよ。へえ。じゃあ一応毎日飲むってことですか。そうですね、まあ、あの蓄積している量にもよりますけども毎日、うん、普通よくそのアンチエイジングクリニックでやってるやつもじゃあそれを飲ませる、それとも、でも点滴が多いでしょうね。美容系で行われているものは基本的に注射薬の方が多いんじゃないですかね、うん、あれどれぐらいかけてやるんですか点滴は。あの点滴の場合は毎日のようにはできませんので、うん、1週から2週に1遍ぐらいとか、やはりその蓄積の程度にもよるのですが、はい、それはどういう検査ですか。例えばチアちゃんが受けたいということになるとまず一つは毛髪ですね。スクリーニングは毛髪検査でやることが多いです。あの例えば有害なミネラルって体の中に蓄積したときに排出されるときっていうのはもちろん尿中にも便中にも排出されるんですけども、どうしてもその時その時の食生活であったりとかの影響を受けてしっかりとしたデータが出ないんですよね。で毛髪っていうのもやっぱり重要なあの解毒器官ですから、あの髪の毛ですね、うんうんうん、で髪の毛はその意外とそういう生活に左右されないといいますか、うんうんうん、今日の朝何食べたから髪の毛にいっぱいこういうものが出てきたってことはないので、うんうん、あの割と的確に、うんうん、ただ、まあ、伸びては切り伸びては切りですから、うんうん、より最近のデータを取りたければ根元の方を取るんですよ、うんうん、まあ少量で大丈夫なんですけどね。結構出ますよね。僕も一回かかったら水銀多かったですよね、はい、水銀と鉛めちゃくちゃ出てて、美味しい魚ばかり食べてるとそういうことに。トロ食べてると結構出るんですよね。確かやっぱりあの大きな魚ほど濃縮した、ね、食物連鎖の関係ですね。ただ実は水銀とかって PM2.5 なんかにも結構入ってたりとかですね、あの普通に生活をしてるだけでも魚をいっぱい取らなくても今の世の中って結構入ってくるんです。有害で、へえ、怖い。シアちゃんなんか高いんじゃない？魚が好きなんでカニとかも多いんですか？カニは、ね、やっぱりあの多いのは大きなものですから、うん、まあ、あの魚ではないですけども、あのクジラとかイルカとか、あの、うん、和歌山県の太地町っていうところで、うんうんうん、結構捕鯨が文化な町、うんうんうん、ですね、有名な町ですね。住民は日本人の平均よりも 4,5 倍濃度が高いっていうのは、これはもうあのニュースにもなってるぐらいよく知られている事実なんです。体調悪くならないんですか。一応その水俣病の研究センターの先生方が診察をして水俣病の兆候はないという結論は出してるんですが、まあ必ずしもそれだからといってあの健康度が高いかと言われれば、まあ少なからず影響あるんじゃないかというのがあの我々の考えなんですけど、それ一回調べてほしい。面白いなそれ。もうたまあ、例えばね、はい、彼女が、まあ、よくこういうご相談あると思うんですけど ね、あのアンチエイジングをしたい、もっと綺麗になりたいっていう場合、何をおすすめするんですか。まあ今真剣に聞いてた方がいいよね。まあ私のクリニックで言えばですね、やはり一番大切にしてるのは食ですね、うん、食、うん、その中でも今あの有害なミネラルというのは当然食事からも入ってくるわけですけども、うんうんうん、あのとかくこう余分なものに目が行きがちですよね。で、まあ、もちろんキレーションというのは余分なものを体から出すという意味で、解毒というすごく大切な一つのメカニズムというか、まあ、あのアプローチですけれども、一方で今のその日本を含むあの世界中の食の問題っていうのは栄養価が、食材の栄養価が落ちているということですね。まあ、先生もよくご存知のようにその1950年と今と比べると、まあ、農作物のビタミンの含有量だとか、うん、ミネラルの含有量っていうのは、うん、国が出しているデータであれだけ明らかに数値が違うわけですから、うん、でしかもその
まあ、コンビニでパッと済ませてしまう加工食品ですとか添加物とかの問題も含めて考えると、その石ころと穴ぼこの両方をしっかり見てあげないと、その要するに材料が足らないから綺麗な肌も作れないし、ホルモンも作れないし、酵素も作れない。そうするとまあアンチエイジング的にはかなりマイナスだろうなと。ですからまあ若くてその持病もなくてっていう方であれば、まず食生活を見直してもらう。その中の柱がまあ栄養のまあ分析をすることで穴ぼこと石ころをしっかり見てあげることと、まあその石ころというので特徴的なことで言えば有害なミネラルがないかどうか、でもう一つは潜在的な食べ物のアレルギーがないかどうか、健康のためにいいと思って毎日摂っているものが実はアダになっている、まあ最近よく言われている自発型のフードアレルギー、潜在的なフードアレルギーなんかも大事な要素ですね。でその食生活、一回一回の食生活で何かすぐ病気が起こるわけ、あるいはいきなり肌が起こるわけではないとは思いますけれども、その積み重ねが5年50年後の肌の老化を進めるとか、あるいはもう病名がつくようなことが起こってしまうとかっていうことにつながるので、そういったところはしっかりと、まあ、遺伝的な要因も今かなり分かるようにもなってますし、体質検査なんかもあの流行のようにいろんなところでやられてますけども、まあせいぜい 30% ぐらいじゃないですか、影響としては、ね、で、あとはもう生まれてからどこで何をして何を食べて生きてきたかっていうことが今の自分なので、あるいは将来の自分につながるので、そちらの方に重きを置いてはいますね。でもなんか即効性を求めたいという人も多いでしょ。その、ね、食べ物はいいけど、ね、そのだいぶ先長いなとね、ね、そうですよね。ね、成果が、ねね、すぐにそうそうそう、うん、このシワをとかね、そういうのもあるじゃないですか。即効性ということで言うとやっぱり外からのアプローチの方が早いのではないかという気はしますけれども、うん、ただ、うん、なんて言うんでしょう、まあ、訴えというか不調が多ければ多いほど効果は早いです。今何も不調を抱えてないというか自覚がないと、その食事のことっていうのは本当にこう根気よく続けることによって振り返ったら風邪ひかなくなったとか疲れにくくなったとかっていうことの気づきになると思うんですけども、まあ本当に肌の調子が良くないとか、あるいはお腹の調子が良くないとか、精神的に不安定だとか、不調が多ければ多いほどその食に対するアプローチによるその改善っていうのは理解しやすいし感じやすいと思います。ちょっと美容っていうところに特化すると、僕の言ってることはずれてしまうかもしれませんが、でも肌っていうのはやっぱり腸がすごく大事ですし、腸っていうのはやっぱり食事。先生意外に穏健派だったんですね。なんかもっと過激派の方かと思った。あ、いや、すいません、ちょっとカメラが回ってるんで穏健派。いやいやいや、真っ当だって怒られちゃうけど、普通にあれですよね、正しい道ですよね。まあそうですね、割と穏健派かもしれないです。ね、割とね、友達の先生方の中では過激派が多いからそっちかと思ったけどね。でもビタミン C の大量点滴とかもされてるんでしょ。ビタミン C の大量点滴はですね、僕はもともと専門ががんですので、そのがんに対するアプローチとしては、すごく、なんて言うんでしょう、その標準治療にとって変わるとかですね、まあ、そこまで言うと言い過ぎだと思いますけれども、大学の方で基礎研究からやってますけれども、やはり効果は少なからずあると。ですから標準治療のサポートとして相乗効果を期待するもの、あるいは副作用を軽減するものとしては海外なんかからでも臨床試験のいい結果出てますから、僕はそのビタミン C だからって言ってバカにしないで、標準治療の先生方も併用することの価値というのを ぜひ理解してもらいたいなというふうに思ってますけどね。まあやめてっていうのはね、ちょっとね、やっぱりこれだけ抗がん剤もいいのが出てくると、そのせっかくの機会を逃す可能性があるんでね。そうですね。で、まあ、その標準治療をできるだけいい状態で受けるためのサポートとしてはものすごく優れた治療だと思います。あ、そう、副作用とかだいぶ減りますよね。減ります。減ります。で、実際にそのカンザス大学からもうそういう人での臨床試験で抗がん剤と併用することによって副作用が軽減されているっていうデータはもう去年出てますから。もっとねその辺の話もねお伺いしたかったので、時間になっちゃいまして、今日はね佐野上先生からちょっとね毛髪の話が一番ちょっと興味あるからっていうかね。ぜひ一度は体験していただくと、はい、ね、ぜひ。じゃあ多分水曜遅そうだよね。多分、いや怖い。どうもありがとうございました。ありがとうございました。